皆さん、こんにちは。プラシボです。今回私はイベントにお邪魔させていただきました。こちらオンリーワンカップ e スポーツモード参加させていただきました。今回は最新環境で存在感を増しているスーパーボーラーの全開リプレイを2つご紹介します。しかも今回は実際にアタックしたプレイヤーご本人に聞いた全開を取るコツもセットでお届けします。同じスーパーボーラー編成でもプレイヤーによって狙い方や判断が違います。だからこそリプレイを見るだけじゃなく、プレイヤーの意図を理解することで成功率が一気に上がります。ぜひ最後までご視聴ください。まず一つ目はジョンさんのアタックを見ていきましょう。で、今回ジョンさんに全開取るコツをお聞きしたんですが、このようにポイントをまとめてくださいました。まずはそれを確認していきましょう。一つ目はクイヒーですね。クイーンチャージの延命を図るのに体力が半分になる前にインビジブルを打つことを意識されているそうです。そして2つ目、同時サイドカット。本体のスーパーボーラーと同時に、サイドカット、ドラゴンデュークとキングで反対側を切っていくんですが、それを本体と同時に行っていくことを意識されているそうです。そうすることによってお互いターゲットを取り合って、延命を図っていきます。でもしも、キングとデュークのサイドカットが遅れた場合は、キングにつけているスパイキーボールで補正をしていくそうです。そしてトームをかけるタイミング、こちらは、ヒーローが密集しているタイミングでできるだけかけているそうです。そうすることで、ヒーローがしっかり、残りやすくなります。さらに後半の呪文プラン決めているそうです。トーテムやフリーズを、後半どこで使うかを事前に決めておくことで、的確にそのベストのタイミングで、使うことができます。さらに防衛ヒーロー対策も事前に考えられているそうです。ボーラーは、ドラゴンデュークやね、ガーゴイルプリンスには弱いので、この処理を、事前に考えておくと。で、今回全開の決め手になったのは2つ目のレイジを空輸戦へ当てていたっていうことを考え挙げられています。で、レイジも、スーパーボーラーに使うだけではなくて、こうやって柔軟に対応することで、全開の道がね広がっていきます。では早速リプレイご覧いただきましょう。まずはね、クイヒー部分確認していきます。6時側から出てきました。5時側はウィザード、7時側はインビジブルの呪文をかけることでクイーン6時側入ってきます。そしてドラゴンデュークにたげられて体力がちょっと落ちた時に早めにインビジブル使っていますね。さあ、そしてここでもちょっと早めに打つことでタイミングよくクイーンを隠すことができています。で、この余ったインビジブルは後半に取っといて使うと効果的だそうです。ここから4時側、壁を開けてきました。そしてクイーンスタートしていきます。で、キング出てきましたね。さらにドラゴンデューク、そしてもうすぐにスーパーボーラー出していきます。サイドカットと本体投入を同時進行で行っていき、トームをできるだけヒーローが密集している場所でかけていきますよ。さあ、そしてレイジを使ってタウンホール一気に壊してきました。そして8時側に
空輸船が寄ってきましたね。で、ここで2つ目のレイジをモノリス前に使ってきました。で、余っているインビジブルをクイーン、そしてスーパーボーラーの延命に使っていきます。ここで使ってきましたね。そしてトーテムを龍炎砲前に置いてきました。で、これもあらかじめ場所を決めていくことで効果的にそのベストタイミングで使えると。で、フリーズも同じ場所に打ってきましたね。いかがだったでしょうか。このようにしてジョンさんは考えながらスーパーボーラー使われているそうです。ナイス全開でした。次はラピュタさんの全開アタックを見ていきましょう。ラピュタさんにも今回全開取るコツを伺ったんですけれども、ラピュタさんはこんな図解入りの説明をね用意してくださったんです。この図解とともに、コツをね確認していきましょう。で、まず一つ目、こちらもねクイヒーからですね。で、クイーンはクイヒーのアドではなくスーパーボーラーのルート作りを意識して使われているそうです。で、狙った壁にスーパーウォールブレーカーを必ず当てられるようにアイゴレを、セットされています。で、ちょっと深めなところでレイジを使うようにされているそうです。はい。で、そしてコツの2つ目、突破兵器を出すタイミングを考えられているそうで、それはクイヒーでどれだけ削れたかによってその突破兵器、主にユニットランチャーを使用されているそうですが、出すタイミングを決定されています。で、その切り替えが、ウォーデンの能力前に使うか能力後に使うかを考えられてて、で、今回の場合はこのエリクサータンクがクイーンで削れなかったので、ユニットランチャー早めに出して、このタウンホール前の壁を確実に開けてスーパーボーラーをこうタウンホール側に迎えるように進めているそうです。はい。で、さらに3つ目ですね。本体をこうしっかりと中に入らせるように意識してキングとデューク置く場所をプランニングされているそうです。ね、綺麗ですよね。このルートだとこうやってプラン図を見ているともう間違えようがないっていう感じに見えますよね。ね、素晴らしいですね、このプランニング。さらに4つ目、レイジは3つ用意されてるんですけど、1つはクイーンですね。クイーンチャージに使って、で、残りの2つは、1つ目はタウンホール突破。で、2つ目は後半の火力の高いところに使われているそうです。使うことを意識されているそうです。で、そのボーデンの能力の統治中に最終区画に入ることをいつも考えられているので、オーバーグローは採用されてないということでした。で、これタウンホールにインビタワーがあるんですけれども、スーパーボーラーのボールで解除できると思ったので、トーテムを一旦置いて少し耐えて、そしてインビタワー解除後にボーデンの能力統治を使用したそうです。その後はノリですって書いてるんですけど、ここまでしっかりプランニングしてると最後はノリでも全開取れるのかなと思いましたそれではね、見ていきましょう。さあ、まずはクイーンがスタートします。さあ、アイスゴーレム出てきましたね。
そしてその後ろからスーパーボールブレーカー出して確実に壁を開けていきます。そしてフローズン効果で凍らせた施設ヒーローをクイーンにちょっと深めにね、奥にレージかけましたね。クイーンにしっかりクイーン自体にレージがかかるように進めて、さらにインビジブルを当てながら施設を壊していきます。ただクイーンがここから4時側に向かわなかったんですよね。でここで一旦回収しました。でこの削り方だったのでユニットランチャーを今回は早めに出すことを決めたそうです。でこちら7時側バーバリアンとアイゴレでカットしてスーパーボーラーを中に入れてきます。そしてユニットランチャー出てきましたね。ユニットランチャーから出てくる援軍と一緒に進めて壁をね開けて中央にスーパーボーラーを進めていきます。でインビタワー解除後にウォーデンの能力を使っていきましたね。そして9時側10時側はドラゴンデュークとキングが進んでいますね。そして防衛軍にポイズンをかけ、モノリスにはスケルトンですね。見てください、まだキングクイーンドラゴンデュークの能力がね残ってるんですよ。後半までヒーローの能力取っとけるといいですよね。いかがだったでしょうか。この2人の達人それぞれ同じこと考えてるところもあれば全く全然違う考え方もねあって面白かったですよね。ということで今回はスーパーボーラー編成での全開リプレイをご紹介しました。クイーンチャージでのルート作りだったり、本体の入り方、突破兵器を使うタイミング、あとは後半の呪文を使う場所や、判断までどれも細かい式が積み重なってこの全開につながってましたね。ぜひこの2つのアタック参考にして自分のプランに取り入れてみてください。ここまでご視聴ありがとうございました。気に入りましたらぜひチャンネル登録といいねよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。